闇金ドックス5、私あれが心にね、本当に刻まれてますよ。派遣社員で働いてて、何も悪いことしてないのに、借金をしながら家計を支えて、母子家庭でね、母子家庭って言っても違うか、母子家庭か、50代の男が自分の母親、80代ぐらいのね、ちょっとこう認知症になっちゃったお母さんと共に小さく暮らしてるわけですよね、誠実に。でもやっぱりお母さんの介護があるんで、なかなか仕事が安定せずに、収入も、ちょっと不器用なんでうまくいかないところがあって、で、まあ勝ち込みかけられてね、でお金なくなっちゃって、で生活保護申請したら、そこで、まあ弱者ビジネスに引っかかって、生活保護費も半分持ってかれちゃったりとかしてね、もう踏んだり蹴ったりと。でこういうふうにね、誠実に正直に生きていて、何のずるさもない人がただ不器用なだけで大切な人生をね、棒に振るっていうのはね、本当こう感情をかきむしられるものがありますけど、だからこそ私は情報発信してるのかもしれないですね。だって知るだけで守れるものがあるわけですよ、命なりお金なりが。私はだからこれからも気をつけろ、やめとけよっていうふうなことを知らせたいし、リスクはあるけどこういうチャンスがあるよ、まず俺がやってみるからそれから考えろみたいな形でね、先を歩いていきたいなと思います。そしていとも簡単にお金が稼げると思っている人にやっぱり警鐘を打ち鳴らしていきたいですし、自分が人に喜ばれるようなサービスや商品を提供しない限り、それは歌方なんだってことをこれからも伝えていきたいですね。そして今はね、情報がビジネスになるわけですよ。だってそんなこと知らなかったとかね、こんな方法があるんだとか、そう考えればいいのかってことは、本当に気づきとか発見って毎日のように溢れてくるわけですよね。私もだからね、毎日動画をたくさん撮ってるのは、その中に気づきとか発見を入れてるわけなんですよ。こういうものの見方があるよっての。でも多くの方はリアリティをそこに感じれない、もしくは私の伝え方が悪いのかもしれませんけども、でも何本かに1個ね、心に刺さるものが必ずあるんですよね。だから私の方に速稼塾の問い合わせがあるっていう風な形になると思うんですけども、やっぱりね、私たちはもっともっと敏感にならないといけない、危機に敏感に、何もない時に危機に対して備えていて、で有事の際には備えていたものを使うって、この繰り返しでいけると思うんですよ。そして備えていたものが危機に対して、その危機が来なかった場合ね、それがストックになって貯金になるわけだから、その繰り返しでだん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 溜まっていくのかなと思うんですよね。まあまだ他にもいろいろと考えるところあるんですけども、その闇金ドックスの5っていうのは最後結局ね、もう救われるのがあと一歩だったんですよね。もう闇金のやつがお金を詐欺業者から取り戻して届けようかなと思ったら留守で、その留守のその主人公のね、50代の男性はお母さんと一緒に無理心中するところだったんですよね。でもうそのまんまラストシーンで、闇金ドックスの6の頭の方では、それを悔いてものすごくね、悩むその主人公が最初の方に映されてましたよね。人は死んだらもう戻ってこないですからね。どんなに周りの人が悔いても悲しんでも後悔しても戻ってこないわけですよ。だからそこもね、私思うんですよ。金があればなんとかなるという問題がかなりあるということなんですよね。実はね、私もね、そのこういった動画の放送しながら、いろんなコメントやライブしながらね、この1年はおそらく死んでしまったんだろうなっていう方に何人か出会えてるんですよ。だからといって私にね、どうしようもないわけですよね。私の情報発信でもう一回頑張ってみよう、チャレンジしてみようというふうに思わせてあげれたのは確かなんですけども、でもね、やっぱり短期間で目標の金額を稼ぐ、借金を返す、いろんなね、大きな深手を負ったものを取り戻すっていうのは、さすがに、間に合わなかったりするんですよね。で、絶望の方が自分を追い越してしまうということがあります。ですんで、私はね、今回の動画の結論としてこう思うんですよ。部屋の中から外を見るときに、空を見るのか、地面を見るのかによって、その部屋の外に何があるかっていうね、その先入観が変わってくると思うんですよね。雨の日でもおぼろ月を見れば美しいとなるかもしれないし、雨の日に地面を見ればぬかるんで外に出たくないようなね、びちゃびちゃの地面を見るかもしれませんね。あなたにはどんな景色が映ってるでしょうか。いってらっしゃい。